そもそも人はなぜ集まって話すんだろう。2014年、ある研究者が狩猟採集民の会話を昼と夜で比べたんだ。でも夜、火を囲むと話はまるで変わったんだよ。火の周りのあの会話が私たちを作っていたんだ。会議室は多分、現代の焚き火なんだよ。続きは本編で待ってるね。